これより海上自衛隊東京音楽隊によるトワイライトコンサート第2夜を行います。それでは海上自衛隊東京音楽隊の皆様にご登場いただきます。1万5000人体制、明日以降は2万人体制で被災者の救出支援捜索等々に当たることになっております。また今避難所でご苦労されている方々、そういったところに自分たちのことを顧みずに今入っていっている我々の仲間、自衛隊の隊員、この奈良橿原の地から東京音楽隊の音がその彼らに届くことを信じて今日の演奏をしていただきたいと思っております。それでは海上自衛隊の皆様お願いいたします。
改めまして皆様こんばんは。こんばんは。始まりました橿原神宮トワイライトコンサート。先ほどのご挨拶にもございましたが、九州で発生いたしました地震に伴い被害に遭われた皆様へ心よりお悔やみお見舞いを申し上げますとともに、救難救助に当たられている皆様への応援となりますよう心を込めて演奏させていただきます。指揮は東京音楽隊長手塚博之二等海佐です。申し遅れましたが、私は進行役を務めます三等海佐荒木美香と申します。どうぞよろしくお願いいたします。1曲目は国歌君が代の旋律を巧みに取り入れた行進曲、君が代行進曲をお聴きいただきました。続いて2曲目は吹奏楽のための土俗的舞曲をお聴きいただきます。作曲者の和田香さんはテレビアニメ犬夜叉や金田一少年の事件簿の音楽を担当したことでも知られている作曲家で、これからお聴きいただく作品は1984年の全日本吹奏楽コンクール課題曲に選出され、多くの人々に演奏されました。後にオーケストラのために編曲再構成されましたが、本日はそれに基づく2012年版を演奏いたします。吹奏楽によるみやび豊かな和の響きをお聴きください。吹奏楽のための土俗的舞曲。Thank you.
のための土俗的舞曲でした。さてここ橿原は日本の歴史が始まった由緒あるところ。一方明治に入り我が国が近代化に伴って海軍創設のための手本としたのがイギリス海軍でした。続いてはイギリスの代表的な民謡からデリー地方のアイルランド民謡をお聴きください。
ありがとうございました。デリー地方のアイルランド民謡でした。続きまして、日本が誇る人気アニメから宇宙戦艦ヤマトをお聴きいただきましょう。必ずここへ帰ってくると、手を振る人に笑顔で応えという歌詞にあやかって、海上自衛隊では護衛艦が海外へ向けて出航する際にたびたび演奏されております。それではお聴きください。人類最後の希望を乗せて、ヤマトは今旅立ちます。
がとうございました。川上良二一等海曹、三宅ゆかり三等海曹の歌で宇宙戦艦ヤマトをお聴きいただきました。さあ続いてお送りいたしますのは Fly Me to the Moon、 私を月に連れて行ってという題名を持つこの作品は、人類初の月への有人宇宙飛行計画、通称アポロ計画にも密接な関わりがあるナンバーです。当時大ヒットとなりましたフランク・シナトラの歌声を収めたカセットテープがアポロ10号と11号に載せられ、実際に宇宙で流されたんだそうです。今日昼間がとっても気持ちのいいお天気でしたから、皆様がお帰りの頃、綺麗なお月様が、あ、今も見えておりますね。このお月様に思いを馳せながら聴いていただければと思います。それではお聴きください。 Fly me to the moon。
ありがとうございました。 Fly Me to the Moon お聴きいただきました。さあ続いてお聴きいただくのはアメリカのドラマスパイ大作戦のテーマです。日本では1967年から放映されたこのドラマはスリリングな展開が人気を呼び、続編のほか劇場版も制作されました。トム・クルーズさんの主演で制作されたリメイク版ミッション・インポッシブルといえば平成生まれの方もご存知ですね。昨年も新作が公開された大ヒットシリーズです。それではお聴きください。スパイ大作戦のテーマ。次にお聴きいただきます曲は祈り
アプレアです。人は皆人生という道を歩む旅人、たとえあなたが今歩んでいるのが暗く厳しい道のりであったとしても、いつか必ず光が差し込む日が来るから、お聞きください。祈りアプレア。
とうございました。祈りアプレアーをお聞きいただきました。さて続いては NHK スペシャルドラマ坂の上の雲からスタンドアローンをお聞きいただきます。タイトルにもあるようにスタンドアローン、凛として立つ人の姿が歌われています。前向きに生きようとする姿が歌われたこの曲、応援歌としても歌われています。それではお聴きください。スタンドアローン。
ありがとうございました。スタンドアローンをお聴きいただきました。さあ、早いもので本日のコンサートおしまいの時間が近づいてまいりました。団員一同から今一度被災された皆様にお見舞い申し上げますとともに、避難されている方々の安全をお祈りいたします。さあ、おしまいにお聴きいただきますのは、我は海の子。我は海の子、白波の騒ぐ磯辺の松原にの歌い始めでおなじみです。この歌詞は戦後3番までしか教科書に掲載されなくなってしまいましたが、7番では伊で軍艦に乗り組みて我は守らん海の国と歌われております。そんな歌詞にもご注目ください。それではお聴きいただきましょう。我は海の子。歌は川上良二一等海曹と三宅ゆかり三等海曹です。
ありがとうございました。